Assalamualaikum sensei. ワアレイクムアッサラム、明石さん。私は日本に留学したいです。いいですね。あなたはどうして日本で勉強したいですか？私は日本の教育が大好きです。それから日本で将来に働きたいです。いいですね。あなたは今日本語を勉強していますか？はい、ひらがなとカタカナを勉強しています。でもまだ難しいです。大丈夫です。毎日練習したら上手になります。日本の学校に入るために何が必要ですか？日本語の基本と学校の資料とビザの準備が必要です。アルバイトができますか？はい、学生はルールの中でアルバイトができます。安心しました。私は絶対に頑張ります。いいですね。私たちは最後にサポートします。ありがとう、ハシプ先生。どういたしまして、一緒に日本を目指しましょう。